ナオキングの命を受けて3人の調査員が福祉介護の仕事を徹底調査。ナオキング調査団。さあ今日のテーマは「エタ自慢の男性ホームヘルパー」。あ、エタ自慢の自慢でエタ自慢ね。島の誇り男性ホームヘルパーを調べてきてくれ。可愛い女の子でありますように。男性っつってんじゃねえか。向かったのはエタ自慢がたくさんあるエタ島よ。ここ江能福祉会は8つの介護施設を運営しています。早速調査開始。ねえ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 、君のエタ自慢は？かわいい。蜂蜜です。肌にもいいし、あのホットケーキとかにかけても美味しいから。 LINE 交換しようよ。集中しろ。みかんです。オリーブです。エタ自慢ですか？多分僕かもしれないですね。なんだって？もしかして君が？島の中で初めて多分男性でヘルパーになったのが、はい、自慢ですかね、はい、発見したぞ。こいつだ。いや、こいつっていうな。吉岡さんは江田島にある4つの社会福祉法人の中で最初の男性ホームヘルパーなんです。早速仕事ぶりを調査するぞ。ねえねえ、重そうなもの持ってるけどそれ何？あ、これあのお米ですね。ちょっと頼まれたので、よいしょ、持っていってるところです。男の人って力持ち。感動したもん。ホームヘルパーは1日 5,6 軒のお家を回り、掃除やお風呂の介助、食事作りなどのお手伝いをするのよ。これから利用者さんに昼食作り。なかなかクールな包丁さばきだが、料理は楽しくないだろう。どんまい。あ、楽しいですよ、はい、もともと好きなもんで、はい、酢の物とか、あの高齢者の方に合うようなものを作ろうと思ってます。ちょっと飛ばした方がいいんで、直接使うよりかは、はい、酢の物、白あえ、肉巻き、体に優しい4品のおかずがあっという間に完成です。いただきます。はい、お味ほんと、うん、飲んでみる？いや、今結構。断るのかよお前。事業課長さん、本当は男性ホームヘルパーって嫌がられてるでしょ？最初はね、男性っていう風に驚かれたとは思うんですけども、今は本当に喜ばれて、すごくあの喜びの声もいただいてるんですよ。はい、磯部さん、どうしたのどうした？これ何？このシーン、はい、おいおいおいじゃなくて、はい、ナオキング、一緒にロックしようぜ。いいキャラね。まあ重い荷物持ったりさ、ヘルパーに向いてる男性ってまだまだたくさんいそうだな。お前らも腕を磨けよ。やる気磨け。